皆さん、こんばんは、ワドツです。2017年12月30日、0時54分です。2分間ぐらい、音が入ってない状態で喋ってしまいました。声聞こえてるよね、今。なんかおかしいなと思ったんだけど。よろしくお願いします。昨日はね、ずっと寝ちゃってました。29日は疲れてて寝てました。で、先ほどステゴロ2のステッカーで、振り込みが終わった部分は全員郵送させていただきましたので、残り179枚の限定品となってます。もし欲しい人はお早めにお問い合わせください。あとは、小川さんのね、番組、同時閲覧400人超えで、合計3時間、2時間で3時間、あ、3000人か、2時間で3000人集まって、本当に好評でした。ありがとうございます。はい、ワドツー、こんばんは、さやちゃん。こんばんは。これは結構ね、受けが良かったですね。ああいうトーク番組ね、もっと多くやりたいですね。多めにやりたいですね。面白かったでしょ、小川さんとの対談。面白かったでしょ。だからドレさんにね、ああいうことやろうよって何回も提案してるんだけど、ドレさん、ああいう放送の方が合うんじゃないかなとか思ってて、ああいうなんか知識的な欲求が満たされるような番組をやっていきたいなと思ってます。増やしていきたいですね、来年は。本当はね、生放送する予定じゃなくて、YouTube 用の対談だったんだよ、あれ。でも、小川さんが生放送やりたいって言ってたから、あ、じゃあ生放送でやりますかって。だから台本とか一切なかったんだよ。結構大変だったんだよね。フリートークで、台本も打ち合わせもなしで、いきなりだからね、初対面で初めましてからだから。結構大変だった、あれは。ぶっつけ本番でね、フリートークって結構難しいんだよ。まあまあね、喋りが好きなんでしょう、多分。喋りをね、上手だったよね。喋りが多分好きな人なんだと思う、小川さんは。結構安心して、触れるなというか、この人トーク任せて大丈夫だなと思ったから、結構聞き役に徹してたね、俺は。ああいう番組増やしたいな。
ろうそく、どうしよっかな、今日は。ろうそく作ろうか。今日どうしよっかな。もう大体年末これで特に忙しいのはないかな。予定は全部、スケジュールは全部こなしたかな。シルバーでも作りますか。電気つけてもいいのんちゃん。マックスやろうか。でもなんかびっくりしたのが、400人も見てたのに全然花火上がんねえなと思ってさ。やっぱ閲覧とさ、花火って比例しないなっていうのは改めて分かったよ。結構俺的にはさ、いい番組だったかなと思ったんだけど、ダメだね。だってあそこでさ、その会議室代とかでさ、8000円ぐらいかかるから採算取れないよ。採算が取りません。
月1ぐらいでね、なんかこうやるのはいいかもしんないね、ああいう企画をね。ゲストを招いて。でも本来はさ、生活保護とかって国民全員が知ってないと危ないような話なんだけどね。こう、生命に関わる問題じゃん。日本国民として。だから国がちゃんと教えないといけないんだよな、本当は。ネガティブキャンペーンばっかりやって。生活保護をね、受けてる人悪いみたいな報道ばっかりじゃん。で、実際不正受給やってる人なんかほとんどいませんよっていうさ、その現場にいた人の声じゃん。ああいうのは貴重な声だよね。ケースワーカー側の目線ってなかなかこう出てこないから、貴重な部位になったと思うよ。はい、こんばんは、ヤノラッキーいらっしゃい。そう、コメントがあんま走んなかったからいいやと思って、時間もったいないからシルバー制作やろうと思って。だいぶ進んできた。シルバーいいよね、楽しみだよね。ありがとう、やだラッキー。
お正月、お餅いっぱい食べたいので、今からジムに行って走ってきます。イヤホンつけながら、あれだよ、ロムリながら走ってくればいいんだよ。お餅美味しいからね。頑張って、さやちゃん。美意識高いね。今からジム行くんだ。24のジムかな。頑張ってね。頑張って。俺も来年からジム行かないと。東京は運動する場所がないからね。何するにもお金かかんのも。するよ、本当に。東京は住む場所じゃねえよな。ヤノラッキーも東京だもんね。住みづらいよね。でもあれじゃん、西東京の方は住みやすくないか？西東京の方は住みやすいと思うけど。緑も多いし。立ち止まるにも金かかるって、それはなくない？何？募金のこと？白い表現だね。立ち止まるにも金かかる。東京はちょっと集中しすぎだよな、いくらなんでもな。ああ、疲れたら休むのにもか。喫茶店とかもね、1000円ぐらいしちゃうもんね。
物価は異常に高いよな。いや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 、全然大歓迎だよ。大歓迎。コメント欲しいぐらいだよ。大歓迎だよ。喋るのは全然苦痛にならないから。作業集中してでも喋れるから。ありがたいっすよ。逆逆、助かってるの。おい、ワイルドクソジーワード2、こんな夜中に。あ、そ、え、240にしたのってどういうこと。60、100、240を買ってきたけど、これは600だよ、仕上げだから。え、もう仕上げた、仕上げ。そうだね、厚みはもう取れてきた、うん、でも60で正解だったって。あの金属の場合は、あのなんつうの、目の粗いのでいいんだけど、ワックスの場合はそれでいいんだよって、ワド君言ってたの正解だったよって言ってくれた、うん、現場で見てるからさ俺、物を、その人その人のやり方があるのよ。おー、ビリーいらっしゃいよ、ソース。楽しんでて。それで30年飯食ってんだから間違いないよ。ちょっとね、職人かたぎな感じなの。その、なんつうんだろうな。現代的な機械とかのやり方とか、その、ま、あの、先生とかもやってるんだけど、講師とかも。ちょっと特殊なんだよね、その人。どっちかっていうと、何十年も、やり込んできた技とかを教えてくれてる俺に。だから例えばワックス磨くっていうかさ、仕上げるのはこれがいいんだよって毛の歯ブラシとかさ。でもこれって売ってないじゃん、その道具屋さんに。日常的なものでも全然作れるっていう。例えばこういう木の板にヤスリつけるとかさ、縦に回すっていう。専門学校とか通ってる人からすると、えっていうやり方なんじゃない多分。現場で教わる技術だから。でも綺麗にできてるよ。これが鍵の部分。止まんない、いいでしょ、かわいいでしょ。ここに模様を入れたいんだけどね。模様ってその鍵の目、うん、どうやって入れようかなと思って。お、遠距さんいらっしゃい、風船ありがとう。ふわっち5日目？あ、ね、ふわっち始めたってこと？お、売るよ、売る売る売る。売るっていうか、今回はそのグッズを作るって感覚じゃなくて、ブランドを立ち上げるっていうのがコンセプト。もちろん販売網も作っていくし、
取り扱ってもらえるショップとかも、なんつうの、広めていかないとと思って。売るためのものだよ。完全に販売用。リスナーさんにはちょっと安く売ってあげようかなと思ってる。売れたら、あ、だってさ、あれだよ、1個しかものができないじゃなくて、型を作るから量産できるような作り方してんだよ。これ型を作るためのローだから、量産するためのやり方の。だからほら、粘土とかだと一点物になるけど。てつさんこんばんは。アイテムありがとう。みっこさんこんばんは。売れるものを意識しながら作らないとね。本当の1号は俺の首に下げておく感じかな。まず1個作るの。ほら、シルバーとかって原価がかかるじゃん。なんかここにつけておくのね。で、和道がつけてるの欲しいってなった場合、生産を開始する感じで最初は回そうと思ってる。亀さんバーガーありがとう。だから最初は俺が首につけてるやつが第1号で、注文が入ったら、そう、金に金属溶かし込んで仕上げて組み込んでパーツを、でお客様の元に届けるっていう受注生産スタイルにするね。コストかけらんないから、在庫抱えらんないじゃん、金がないから。みっこさん、ハートありがとそう。一番最初のこれの製作品、要はロットナンバー、まあ限定品でシャープナンバーって入れるじゃん。っていう意味で、世界で一番最初に生み出されるのは俺の首にかかるよ。ナンバー1は。だけど、それと全く同じものは作れるね。だからね、1点こんだけ時間かけてそれを3万円で売ってたら、もう1回作るのに何ヶ月かかんだって話になるからさすがにそれはできないな。その根性はないよ。ここまで時間かけてね、一点物だったら売りたくないよね。まあ結構ポピュラーな作り方っていうか、一般的にそのシルバー屋さんで売ってる同じ製法だね。だクオリティはある程度担保されると思うよ。やり方もいっぱいあるのよ。その銀とか金とかプラチナとかを直接加工する技術と、あとこういうそのワックスから落とし込むっていう技術。あとはまあ今だと CAD とかか。パソコンで図面を引いて 3DCAD で細かいのを作って、でそれをそのこういうなんつうの、原型をパソコンの 3D プリンターで作るとか、そういう技法もあるから。
今 CAD で 3D で作るのが主流なんじゃないの。こうやって作業でやんないんじゃないかな、多分現代は。こいつは途中でいなくなる運命なんだよ。型を作るときに溶けてなくなっちゃうから、かわいそうな運命。はい、ワード2。はい、解放お疲れ。こんばんは。
そう？手慣れてきた？ いい感じ。iPhone は来年は何？どんな年にしたいとかあんの？刻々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 刻職人さんっぽくなってきた。読んでみようかな。おい、さやちゃん、こんばんは。シルバーアクセサリーのブランドを立ち上げるために頑張ってますよ、今。初見さんいらっしゃい。そうそう。ペンダントトップだね、シルバーアクセ。ペンダントトップでね、鍵をイメージしたものを作ろうと思ってるかな。鍵。ペンダントトップだよ。魔法の鍵っぽくしたいね。ああ、地方遠征か。いいかもね。リア凸か。それよりもコラボ増やした方がいいんじゃないかな、開放は。日本で一つ作ってる感じじゃないよ。もう、大量生産用の型を作るための原型だね。コクコクね。北海道、大阪、福岡なんだ。
まあ、配信者はいいリスナーさんと出会うかどうかが全てだからな。どうなの最近閲覧は。どうなの閲覧は。伸びてきてる。谷さんお疲れ様です。どうもどうも。そっかそっか。おお、名無しのゴンベイさん、来年もよろしくお願いします。まあ俺は相変わらず毎年毎年普通に年を越すよ 毎日特別なことはやらないけど、みんなでいい年にしましょう。旅行とか行かないね。旅行行くとしたら配信絡めるかな。プライベートでね、ちょっと稼いだら行きたいけどね、プラーっと。旅行行きたいけどね。やっぱり底辺労働者だからさ。サボってる暇なんかない。貧乏暇なしって言うでしょ。カレオお疲れ。カレオ見たよ。指紋取れる？あ、取れない取れない。ワックスに乗っけて、木の板に貼ってる、あれでこうやってやってるから。指紋取れないよ。指とは、ザラザラの面はくっついてない。浮かせてる。のんちゃん、初詣行く？行かない？行かない？行かないって。ねえ。あれは企画をカレーオがやったの。どうだった？レスポンスあった？評判。ああいうことやるんだったら配信者使えばいいのに。YouTube 見た？え、何の YouTube？ 何の YouTube？ え、何 YouTube って。何 YouTube って。何の YouTube？ え、何の YouTube？ ゴンベイさん、ケースワーカー YouTube に上がってないはずだけど。
え、上がってる？俺、上げるなって言ったんだけど、上がってる？え、それ、どこに上がってる？無断転用なんだけど、それ。上がってた？上がってた YouTube に。え、それどこのやつ？うん、タイムシフトだったらわかるけど、ふわっちの。あれはまだ上げてないんだよな。まだこれから編集作業やる。あれ面白かったでしょ？のんちゃん実家あるよ。うん。梵字かラテン語か、ねえ、まだ考えてないけど、古代文字は刻みたいなと思ってる。タイムシフトか。そっかそっか。うん。あれ面白かったでしょ。やっぱ専門家を呼んで対談するって面白いよね。制作全般やってるのは使ってよ。仕事ちょうだいよ、彼を。そんな使い勝手いいやつら俺らいっぱいいるじゃん。制作全般なら番組作ろうよ、一緒に。うん。エジプシャン。うん。いや、なんか雰囲気がそれっぽかったらそれでいいと思ってて、本当の文字は入れる必要ないかなと思ってる。うん。いやいや、マジでマジで。そんなの俺らの方がノウハウ分かってるわけじゃん。人を呼び込む。やろうよ。あれもったいないよ。ネットでは販売しない。ショップで販売する。それこそさ、彼をさ、俺の生活保護の番組見た？ああいうのとかもスタジオでやらせてよ。うん、よろしくよろしく。なんか普通に気軽に誘って。ショップは出したいなとは思ってるけどね。今のところ自分のショップはまだ出せないかな。ゆくゆく出したいなとは思ってるよ。ねえ。いろいろと仕事絡めようよ。なんかみんながうまみあるようにさ。マジでやろう、それ。もったいないよ、あんな技術があんのに。あれ結局アクティブどれくらいいったの？全然跳ねなかったでしょ。もったいないよ、あれ。広めの方？広めの方かどうかわかんないけど、俺は動画見た方しかわかんなかったけど、広い方と狭い方があるのはわかんないけど、背景がホワイトの方だったね。え、制作会社やってんの？一回飯でも食おうよ。アクセサリーの職人さんになるつもりはないよ。自分のブランドを作りたいだけだから。制作会社やってんだ。
中野坂上交差点ファミレス？中野坂上ファミレス交差点？なんかあるっけ？いや、マジで打ち合わせしようよ、一回会って。ブランド名ワド。一回飯食っていろいろ話そうよ。いつ頃空いてんの？カレオって俺と同い年だっけ？確か年齢近いんじゃなかったっけ？いつ頃空いてんの？金梅、あ、俺より全然上だ、じゃあ。ああ、了解了解。誘ってよ。いや、絶対ないと思いますよ、僕は。初見さん。誰が言ってるんですか、それ。誰が言ってるんですか。俺32。彼をだいぶ上だね。制作と並行してデザインの文法を学ばないと。いや、デザインの文法を学んでる時間なんかないよ。俺、これ、極めるつもりはないから。シルバーを。もう、ぶっちゃけた話、この和道っていうブランドを作って、一作品目だけ作るけど、ほんと、もう数年に一回しか作らないよ。あとは和道って刻印が入った他のデザイナーさんに作ってもらおうと思ってる。ラインナップは。俺が作る作品は1個とか2個とかでいいの。これからいける？
ああ、よかったね。仕事納めだ。お疲れっすね。手は荒れない。手は荒れないけど、なんか腱鞘炎みたいなのはなるかな。肘とか。慣れてないからだろうけど。手は荒れないっすよ。これただのろうそくだもん。だからね、発がん性物質は入ってるから、この粉吸い込むでやばいらしいね。はい、こんばんは。シルバーアクセの原型を作ってるかな。出るのは分かってた。なんで分かってたの？ね、便所さんからリークで情報もらってたの？ なんで分かってたの？これ出るって言ってないよ。俺でも多分捨て頃出んの今回最後になると思うよ。俺の予想。これは聞かないで 誰かがペラったんだな。配信者みんな口軽いからな。この情報持ってるの便所さんとかぐらいだ。まあ誰か近い配信者がいるんだろうね。守秘義務とか言って、配信者に守秘義務課すほどさ、一番向いてないと思うもんね。炎上させたり喋ったりね、暴露とかは得意だけどね、秘密を守るなんて絶対向いてないからね。俺も言いたくて言いたくてしょうがなかったよ。
次はまあ KO 勝ちだろうね。KO 以外考えてない。そうでしょう、配信者は秘密守れって無理があるでしょう、配信者に 配信者に秘密守れっていう方がむちゃくちゃ言ってんだから、そんなこと話すなって話だよ。はい、こんばんは。ダメだな、今日乗らないな。こっから先の工程がどうしようかな。はいよ、うんこさんいらっしゃい。どうすっかな。はい、こんにちは。わお。どこ行った？どこ行った？どこ行った？どこ行ったんだ？落とした。どうしよう。どこ行った？いやー、マジでどうすっかな。お雑煮、もうひたすら餅は何個でも食えるよ。お雑煮あんま好きじゃない。焼いた醤油の、砂糖醤油の餅が好きだから。ひたすらお餅食ってるかな。お雑煮って美味しいか？お雑煮あんま好きじゃねえわ。焼いた。ありがとう、りんごさん。バガーありがとう。そう、でも今日はね、乗らないな、なんか。今日なんかワックスの気分じゃないな。うまいよね、うまいよね、海苔がパリッと。今日ちょっと作業やめよう。なんか乗らないわ。乗らない時に作ったら乗らない作品になっちゃいそうで怖いから、今日やめとくわ。
そうなの？やめよう。次の工程に行くときが来たな。あ、地域によって違うんだ。本当だね、年がもう明けるね。早いよな。まあ本当に最近思うもん、人生あっという間だなって。へえ、味噌のお雑煮知らない。本当にあっという間。白味噌とかおすましとか違う。ほうほうほう。みんな田舎に帰ったりすんの？都会が面白いんだよ。もうガラガラだよ、新宿。今歩いてもガラガラ。新宿独り占めできんの、散歩すると。すごい気持ちいいよ。誰もいない。3連休か。いいね。本当に今年は激動だったな。自分でも何がなんだか分かんねえよ。本当に大変だった今年は。おい、どうもどうも。配信者はまあね、もうむしろイベントごとは全部乗っからないといけないし、休みなんかないよ。今月2日休んだぐらいかな、丸1日。それでもぐっすり寝てただけだからね。現時点で220時間稼働だから、220時間稼働でしょ。220時間稼働かけ割る29日は1日平均7.5時間なのね、放送回ってるだけで。で、移動とか、あとね、それこそ1日1時間ぐらいやっぱ何かしらやってるから、配信に関する。まあ、それで毎日働いてるようなもんだね。いや、ランニング、やるよ、やるよ。ジムにも通うし。まあ、だから人よりも働いてるっちゃ働いてるんだけど、まあ、なかなか仕事として認められないですね。結構大変なんだけどね、配信で稼ぐって。遊んで稼いでると思われてるからね。
ああ、懐かしいね。フグちゃんとね。でもそのフグちゃんがおごってくれた地元の有名な天ぷら屋さんがあるんだけど、そこテレビで紹介されてたよ、お前。底辺が山もほどいるから。いやいやいや、もうすごい時代だと思うよ。本当に。もう俺が子供の頃考えてもいなかったような時代だよね。いや、今の若い子は本当、ねえ、辛いっていうか、なかなかこうビジョンを見れないよね。まあ、それも人次第だと思うけど。いつの時代もダメなやつはダメだし、うまくいくやつはうまくいくんだよ。なんかでも日本が嫌な国になったなと思うのは、なんかこう、なんつうんだろうな、弱いやつが弱いやつを蹴落とすような、なんか弱いやつが弱いやつを探すような時代になったから、なんかこうダセーなとは思うけど、俺はもう実家と縁切ってる。もう何年帰ってない、7年、どれくらい帰ってない、27の頃から確定だから5年9年ぐらい帰ってないのかな。もう母親が生きてんのか死んでんのか知らないもん。妹は結婚して子供いるって聞いたな。じいちゃんは死んじゃったって聞くし。まあ、ある程度有名になったら覚悟しないといけないことだし。もう9年会ってないよ。いいんだよ、俺は。家族とは縁がなかった。下を叩いてもメリットねえとか、自分を擁護するために下を叩いてるっていうか、叩いてる自覚ねえんだよ多分。叩いてる自覚ない。自分のことを正当化するために下をこう見つけよう、見つけようっていうか、弱いやつのやることだよね。要は現状維持しか考えてないんでしょ。まあでもいい仕事見つけたな、本当に。なりたくてもね、なれないからね、配信者は。仕事にしたくてもなかなかできないからね。よかったよ、配信仕事にできて。夢は叶うんだよ。
まあでもなんかちょっと配信会がホストとかキャバ嬢っぽくなってるのは俺はなんかこうどうかと思うけどね。なんかネットホストみたいなのが多すぎると思う。喋りを職業にしてる人はごく一部だよな。本気でやってるっつうか。そんな感じしない？本当にごく一部な気がする。その芸を磨いてる人っていうのかな。コツコツやるのが合ってるね。合ってる合ってる。俺は積み重ね型だから。半年前とランキング。あ、でも俺こうなると思ってたよ。こうなると思ってた。うん。で、まだまだ伸びると思うよ。ふわっちは。まだまだ伸びるでしょ。あとはツイキャスが投げ銭を始めるかどうかだろうな。ツイキャスが投げ銭やってもうまくいかないだろうね。今ね、金持ってる人をつかむかつかまないかだから、もっと言うならね、今後投げ銭落ちると思うよ、全体的に。会社自体は売り上げ上がっていくと思うけど、個人の収入はどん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 下がっていくと読んでて、その代わり閲覧持ってる人の企業案件みたいなのが増えると思ってる。そろそろ始まるかなっていう流れが、ほらプッシュとか見てても思うし、なんか最近ね、これインターネットの構造なんだけど、テレビってその番組を持ってるじゃん、テレビ局は。でも現場で作ってる人は制作会社で作ってるのね。でテレビの売り上げ悪いから LINE ライブとか YouTube ライブとかで番組制作を自社でやってるところが増えてるの、実際。テレビ局とか制作会社とか顔出してたから分かるんだけど。だからそういうところが低予算で作る番組が増えてくると思う。だからね、結局芸能人が勝つんだよ、こういうライブとかも。もう本当ここ2、3年で参入できなくなると思うよ。大人気で花火バンバンなんだよね。でもまあ誰が勝つか分かんない時代だから、自分のやりたいことが噛み合ってたらいいんじゃないの。俺はなんかまあ今年1年間の収入全部綺麗だと思ってて、やりたいことやってわがままにやってこれだけ稼げたっていうのは結構でかいかなと思って。実際やってる？あ、いや、もう本当にそうなるでしょ。制作会社、だってもう低予算低予算テレビでも組まされても、制作サイドからしたら面白くないわけだから。で、ネットの方が尖ったことできるから。法律上の問題？ BPO とか全然ね、気にしながら作んないといけないし、スポンサー気にしながら作んないといけないから。だったら俺らでも作ろうよってやってるんだよ。で、俺がよく言ってるのが、まあ、その制作会社の裏側の話とは別に、芸能人のテレビ出れなくなった最下層にいる有名な芸能人って腐るほどいんの。ギャラ安いんだよ。1時間3万とか5万とか、下手したら2万とかで雇えんの。いるでしょ。そういう人たちがネットをやり始める。で、石川紀之とかうなちゃんまんとかネットの上位にいる人、金杯さんとか荒野とか光くんとか、あれがその人たちを超え始めてんの。だから入れ替わると思うよ。その芸能界っていうブランドがあるのと、配信っていうの、こう下の方が入れ替わるっていう、クロスするっていう感じで、これがどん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 縮まっていくと思う。重なっていくの、年を追うごとに。だから今配信界で上位の方にいると、そういうチャンスがどんどん来るっていう。だから配信者がひな壇でテレビに出たりとか、あとなんだろう、まあ扱いは極物扱いなんだけど、ネットで稼いでる人特集みたいなの出始めたでしょ。
なあ、まあ来てるなぁとは思うね。あとね、ヒカキンとかがテレビに出始めたじゃん。もう始まってるんだよね、実際。だけど、俺は芸能人になる人の方が優位だと思ってる。なんでかっていうと、本当に可愛かったり、本当に喋りの技術があるから。負けちゃう。配信者は所詮素人だから。だから俺はその芸を磨かないとと思っていろいろやってるんだよね。だって石川紀之がどんなにトークすごいっつってもやっぱ現場のトークの人に負けるもん、やっぱり。放送用に特化した喋り方なんだよね、あれは。ねえ、テレビに出てるもんね。ネットの過渡期ではないかな。俺はよく普及台数で物事を判断するんだけど、スマホアプリの中に YouTube ってほぼ100%ぐらい入ってると思うんだよ。プリインストールされてるわけじゃん。で、入ってなくてもダウンロードするわけじゃん。で、スマホの普及台数とテレビの普及台数の差、いや、ネットのね、普及台数のさ、な分散化しちゃってるだけだと思ってんの、俺は。でも、アベマがそれを、ね、要はね、視聴率って言ってごまかしてたんだよ、テレビ局が。本当はリアルな数字叩き出せんだけど、視聴率って言ってごまかしてたの、パーで。テレビお得意の、電通博報堂お得意のやり方なんだよ。やつら頭いいから。でもインターネットの強さって一人一人のアクティブ分かっちゃうんだよ。俺はそういうことだと思うよ。ごまかしが効かない時代に来ただけだと思ってる。ビデオリサーチの闇っつってね。 あ、今はそうだよ。今はそう。だから高齢者は必ずいなくなるから、絶対死ぬから。俺らが老人になる頃はもうテレビなんて見ないんだよ。もしくはテレビの価値が下がるはずの。もっと制作会社安くなって、要は生主みたいなのいっぱい使うような番組が増えたりとかあるけど、ただ日本の構造上の問題なのね。年寄りが多いっていう、少子高齢化っていう問題があるから。だからテレビがまだ権力を持ってるだけ。いや、スマホを使えないだけだよ。だからネットしか知らない子たちがアベマとか、なんだ、アベマ TV とか LINE ライブも見て、うわーテレビ見たい、すごいって言うのよ。テレビ見たい、すごいって言うんだけど、いや当たり前じゃん、制作会社が作ってんだからっていう。テレビを作ってるやつらが作ってんだから、それはそうだろうっていう。勝率機械、勝率機械、勝率っていうのはあれだよ、モデリングしてるところから限定的に撮ってるんだよ。おお、ステッカーありがとうございます。ステッカーありがとう。2枚売れた。ありがとうございます。ブラックボックスね。結果意外と売れ始めたんだよね。昨日だけで2万円ぐらい売れたかんね。ありがたいよね。グローブ買ったりとか、ジムに通ったりとかの、資金にさせていただくので、捨て頃のお金は捨て頃に使わせていただきます。いや、ありがたいよ。ありがたいよ。みんな結構ね、
多めに買ってくれるんだよ。2枚とか3枚とか。一番多い人は5枚ずつとか買ってくれたよ。5枚みたいな。あのね、ベンジョさんが商売うまくて、この捨て頃全員の選手のをコンプリートすると、ポストカード、全員のイラストが入ったポストカードっていうのを限定販売してるから、俺のリスナーさんじゃない人もそのポストカード欲しさに買ってくれるんだよ。いや、コンプガチャ商法をやってるんだよね コンプガチャ商法をやってる。商売うまい、あの人。今回捨て頃のギャラ下がったのよ。ああ、そう。手つので合ってるよ。存在するけど一部の人にしか配られてない。でも大体あれでしょ？内輪で回してんでしょ？うまいよね、商売ね。うまいよ。ステッカー買う人、ステッカー買う人なんですけど、ですね、赤と布製ステッカー、赤と黒があるんですよ。赤と黒。で、これ1枚1000円なんですけど、もし、布製ステッカー欲しい人は赤と黒、どっちがいいか書いてください。赤と黒のデザインがあります。もし、ステゴロステッカー、こっちは500円ね。こっち500円で売ってるんですけど、こっち1000円です。1枚。で、もし欲しい人は、どっちが欲しいか書いてください。赤か黒か書いてください。ちなみにこのステッカーは多分売り切れることはありません。まだまだ在庫あるんで、こちらは大丈夫ですよ。焦らなくても。こっち側もう残りわずかなんで。よし、頼んで買ってもらおうと。え、どういうこと、どういうこと。買ってね。ステゴロ2ステッカー。大変なんだよ、もうスタンプにする。自分の住所、便所太郎さんスタンプなのよ、ボーンって。で、スタンプ作らないとと思って、もう今日、昨日、一昨日で9枚書いたんだけど、自分の住所を打つのも大変なのよ。人に頼む？もう自分の住所一回一回書くの大変だから、もう便箋にバンバンスタンプを押すようにするわ。自分の住所書いてるだけで気が遠くなりそうだよ。こんな感じなんだよ、みんな。きつくない？こんな感じだよ。きついでしょ。配信者でオリジナルビックリマンシール売ってる人？っていうかね、ビックリマンシールのサイズでビックリマンっぽいデザインの人は多いよ。ステッカー。配信者で。
川崎洋平も、ていうかもうニコ生系の人は全員そのビックリマンシールサイズでビックリマンステッカーの人が多い。俺はカード出すのサイズっていうか名刺サイズだね。これを一個一個書くんだぜ。いや、気が遠くなるんだよ、本当に。気が遠くなるのよ。もうね、発送作業がね、ほんと辛いの。発送作業はほんと地獄なんだよ。めんどくさいでしょ？だからもうスタンプでバンだけでもすげえ楽になるから、明日作ってこようかな、和同スタンプ。会社のゴム板みたいなやつあるじゃん。住所と電話番号、住所と自分の名前とって書いてあるやつ、バンって押すやつ。もう無理。で、一時期ひどい時30通ぐらい来るのよ。なんか知んないけど、みんなが買う買うって言ってくれると、30枚みたいな。大変なのよ。ほんと気が遠くなるの。そう。いや、ありがたいんだけどね。ヒカルくんなんかステッカーの販売だけでいくらっつったっけ？ 350 万半年売り上げだってよ。シール売るだけで350万円だよ。やばくない？それを全部ね、飲み代に溶かしたのもすごいけどね。パチンコ代と飲み代に溶かしたっつったからね。税金どうすんの？みたいな。ヒカルくんは旅配信の時にステッカーバンバンみんな買ってくれるから。で、しかも、その旅配信やるとわかるんだけど、俺はそれやらなかったんだけど、1枚買うのに、ヒカルくん700円で売ってるんだけど、その、お釣りいいよっていうのは結構多いのよ。1000円札は出してお釣りいいよっつって。俺はもう最初から1000円だからお釣りなんてないんだけど、すごいのが、2万円とか3万円とか10万円渡して1枚でいいよっていう人がいるの。そう、5人に1人ぐらい。要はお金持ちで支援だからっつって、1枚でいいんだよ記念品はっつって、そういうすごい人もいるからね。俺は全部渡してるんだけど、数なんかもし配信好きな人がいたら配ってくださいみたいな感じで。結構ね、なんつうんだろう、配信者が儲かるっていうのはわかる。まあね、花火を見ててもわかるでしょ。爆投げする人っているんだよ。成り行きが安定してる。どうなんだろうな。香川さんのグッズが質がいいな。すごいね。香川さんのグッズすごいこだわって作ってるね。のんちゃんが香川さんのリスナーだから、香川グッズいっぱい持ってるんだけど、香川さんのグッズいいな。成り行きグッズ見たことないな。で、一番ひどいなと思ったのは、配信会、いろんな配信会で一番ステッカーの出来が悪かったのは桃七だね。桃七のステッカーは一番ね、パソコンのプリントアウトなのがもろバレてて、ですげえ質の悪い紙で、これはひどいと思ったね。 これはひどいと思ったね。あとプップクライターだね。プップクライターはひどかったね。たくさん儲かってる。まあまあ、これで飯食えてるんで、貧乏ながら。はい、買った人から聞いたことある？いや、俺目の前で言っちゃったもん。これひどいっすね、っつって。そしたら怒られたよ、桃七に。ひどくないやんかーって言って。なあっつって。で、一番原価がかかってるステッカーは、俺と川崎洋平。で、川崎洋平はバカすぎるんだけど、すげえ面白いんだけど、500円のステッカーに原価200円かけた男だからね。もうすっごいクオリティ高いステッカーなんだけど、原価がぶっぱね。ただ実際物はすごく良かった。ビックリマンシールのサイズなんだけど、要はコーティングとか紙の質とかがあって、すっげえ金かけてんの。で、儲け出ないじゃんこれっつって。出ないよっつって。なんでこんなん作ったの？なかなかだよね。俺は結構、その、ものはこだわってるかな。これね、ライブハウスとかのスタッフパスの素材のサテンって言うんだけど。だから、スタッフパスってわかる？布なんだよ、これ。布製のシールで、サテンでキラキラしてるの。これはね、結構原価かなりかけてるっていうか、他で多分、
こういう風にこだわって作ってる人見たことないと思う。では、配信者に言われる。これ結構金かかったでしょとか、いいね、デザインとか。デザインは一応自分でやってんだけど、結構配信者のステッカー持ってる人とか、集めてる人とか、びっくりするね。クオリティ高いねって。和道クオリティですよ。ただ高いけどね、1000円で。安っぽくないでしょ。1枚貼ってみるか。質感なんだけど、服とかに貼るやつなんだよ。アドリスは光くんはまらないだろうね、多分ね。1枚ちょっとテストで。こう布製になってて、こういう風にその服とかに貼れるん。これでスタッフの名前と日付が書いてあるタイプの。だからこういうのをさ、機材とか、ライブ、あれに貼るんだよ。自分のケースとかに。いや、あんまり、そう、シルバーにつなげてこうとかあんま考えてなくて、なんか、そう、ダサいものを売りたくないっていうこだわり、アスペなんだよ。ダサいものを売りたくないっていう。そう、布だから、そう、なんつうの。こういう柔らかい布に貼れるんだよね。わかる。でも、物自体いいから、その劣化してもかっこいいのね。周りが剥げていってもかっこいいの。うん。物はいいよ。洗濯の時っていうか服には貼らない。服には貼らないけどね。そう、なんか、その、これはもともと本来こういう使い方をするんですよって言っただけで、そのパソコンとかに貼ればいいんだよ。こう、なんつうんだろう。こう、机とか、机には貼らないや。冷蔵庫とかに貼ってもこういう、あ、見えないか。ごめん。この硬いところに貼って使ってくれていいよ、全然。こういうふうに。こういうふうに。そうそう。悪くないのがわかるでしょ、物自体が。光沢があって。もったいないって。 これ結構好評ですよ。で、普通の人は素で渡すけど、俺は全部クリアファイルに入れてんのね。だからカードで取っておきたいとか、財布の中入れておきたいってくしゃくしゃになっちゃうじゃん。劣化がないようにこういう透明のファイルに入れて渡してるから。だから結構こだわってる方だと思うよ。ここまでやってる人いないと思うよ。ちゃんと商品の在庫も全部きれいに管理して、ほこりかぶらないようにこういうケースに入れて、こういうケースに入れておいてるから。ちゃんと在庫管理もしっかりしてるから。だから、まあ結構そこは安心かもね。文章元気元気。たかちゃんいらっしゃい。これが和道ステッカーね。ああ、いるいる。コレクターさんいるいる。もうシール帳持ってて、シールの手帳の中全部配信者のステッカーみたいな人いるよ。そう、アスペなんだよ。そう、こだわりが強すぎるの。だからぶっちゃけて言うけど、このシール1枚作るのにロットって言って、その在庫抱えないといけないじゃん。これ4万5千円じゃない？ 5 万円だよ。 アホでしょ。俺5万かけてんのよ、これに。だからその1枚1000円で売っても50枚でプラマイゼロの。で、51枚目からやっと1000円売り上がっていくっていうぐらいのクオリティにしてるから、原価かけすぎって言われるもん、俺も。お前50枚売ってさーって、もっと安く作れるよっつって。いや、やだって。安かろう悪かろう人に売りたくないわっつって。そう、値段が張ってでもいいから、自分のステッカーとか自分が作るものには自分が欲しいと思えるもんじゃないとか、売りたくねえっつって。アホだなって言われたもん。儲け出ねえよ。あ、でもね、ぶっちゃけて言うと、赤と黒のステッカー儲け出た。おかげさまで。皆さん大量に買ってくれたんで、儲け出ました。これも貼っとこうか。ありがとうございます、本当に。こんな感じで。
ありがとうございます。いやー、ものを作るときに、しかもこれとかもすげえこだわってて、これって、わかる人にはわかると思うんだけど、俺と同じ世代の人は、あれ？って思ってくれると思うんだけど、これ、カード出すみたいなデザインになってるのわかる？ドラゴンボールのカードがすごい好きで、俺。カード出すって言って、カードが、トレーディングカードが、流行ったんですよ、僕の世代。だからそういう、30代前半とか、40代はちょっとデザイン違うけど、ガンダムとかね、ドラゴンボールのカードがめちゃめちゃ流行ったんで、そういうデザインしてるんですよ。ドレさん、ステッカーデザインひどかったよ。ドレさんは、なんか、ペイントで作ったような、なんかもう雑な切り抜きで。しかも、肖像権思いっきり触れてて、大丈夫これ？みたいな。そうそう、駄菓子屋で引くに1回20円のガチャガチャってやると出てくる、1枚出てくるカードあるじゃん。あれに似たデザインにしたんだよね。そういう小さいこだわりは1個1個あるかな。なんかバンドマンとかがギターとかに貼っても恥ずかしくないようなデザインにはしたいと思って。黒のこれは特にそういうデザインにしたかな。こだわりはあるんだよね。のんちゃんのこと食べさせてるってわけじゃないけど、別にのんちゃんから金引っ張ったりとか一切記憶にないですね。のんちゃんから金引っ張ろうとかそういうのないです。俺そういうなんか色恋営業みたいなの大嫌いだし、そういうなんか人騙すみたいなの嫌いだから。一応あれだよ。まあ、俺がほとんど食費は出してるのと。まあ、俺が寝てる時になんかのんちゃんお腹減ったら俺の分も買ってくるけど。一応食費は俺が出してるけど。まあ、のんちゃんはのんちゃんで別に家持ってるから。実家があるから。そんなにお金に困ってるわけじゃない。俺も貧乏だから飯代ぐらい自分で出してくれっつってんだけどね。お金たまんないっすよ。いいんだよ、ある方が出せよ。金なんかあの世に持ってけねえんだから。ご飯作るよ、全然。作る。それでさ、何？俺が飯食わせてんのにさ、皿洗ってくださいとか、ふざけんなって話だよな。皿ぐらいてめえで洗えよな。光熱費も全部出してんだから。ゆいがさんはグッズ結構強気だよね。ライター2000いくらとかで売ってるから、100円ライターみたいな。それ売れてるからすごいよね。ユイガさん結構価格設定強気なんだよね。まあ、売れりゃいいんだよ。買う人が納得してるわけでしょ。1000円だろうが1万円だろうが。別にこれ100万円で売ったっていいんだから。法律的には。本人が買いたいって言えばね。それが資本主義だからね。なあ、便所さんこだわってるよ。便所さんからこれ送られてきたステッカーなんだけど、ほら、捨て頃の名刺みたいなのを作ってるの。便所太郎さんの。便所さんも結構こだわるんだなって。そう。これかっこいいよね。捨て頃の。名刺じゃないんだけど、ツイッターのあれが入ってるね。捨て頃2って。
俺もこういうの作ろうかな。ねえ、あと便所さんはその周りにいる人がデザイナーとか多いからやっぱ大手だよね。プロの仲間がただで作ってくれるんだよね、動画制作とか。俺はほら自分でクリエイトしたい派だから。便所さんは周りの人をこうやってくれるのがすごいいいよね。便所さんそんなダサいか？俺結構かっこいい生き方してると思うんだけどな。便所さんダサいか？いい年の取り方っつうか、なんかいい感じのなんか遊び人さだし、ファッションとかも結構おしゃれだよ。いや、捨て頃大変なんだよ。あれ赤字食らったらアウトだからね、本当に。うん百万飛んでくんだよ。前回120万儲かったっつったけどね。放送では30万しか儲かんなかったとか、お前嘘つけって思ったけど、お前楽屋で120万儲かったって笑ってたろ。便所 さんおしゃれだよね。まあ好みの問題だよね。ダサくはないと思うよ。結構いい感じで遊びを仕事にしてて、なんか別に嫌いじゃないけどね、むしろかっこいいと思うけど。小物とかすげえなんか凝ったの作ってるよ。凝ったの使ってるよ。金梅さんやばいね。金梅さんとヒカルくんはやばいね。本当にやばい。いやー、だってしかも数ヶ月かかってるし、俺現場で生で動き見てたけど、これ割に合わないなと思ったよ、正直。俺指が長いってよく言われる。女の人に。指フェチの人に指すごい綺麗って言われる。そう。指が異常に長いんだよね。だからね、手がさ、猿みたいな人っているじゃん。手が猿だったり指短い人っているじゃん。俺ね、自分で手綺麗だなって思うもん。手の形。そう、親指が下の、こう、猿っぽい手の人っていない？おるでしょ。だから自分の手がね、綺麗だとは思わなかったんだけど、なんかこう言われるようになってみると、ああ、俺の手って綺麗だなって思う。で、かっこいいよね。便所太郎さんの家ね。リビングと配信部屋で雰囲気分けてるのもかっこいいし。手だれになれると思うよ。結構自分でも指は綺麗だなと。うまくないよ。配信、あれ、捨て頃やんのはほんと大変だよ。まあ、蓋開けてね、儲かったからいいかもしんないけど、今回でも捨て頃ギャラ下がったんだよね。そう、ステッカー売ったら、ギャラ上がるんだけど、要は、ギャラは自分で稼げっていうね、そういうスタイルだよね。一回文句言おうと思ったの。オファーが来た時に、ギャラ下がってんじゃねえかよ、つって。一回文句言ってやろうと思ったんだけど、便所さんからワード考えてるからっつって、これ渡されて、ワード聞けと。ギャラは確かに下がったけど、これを全部売ったら10万円だと。なるほどと。この人頭いいなと。で、CM にもなるし、閲覧も増えるし、ね、いいだろうっつって。ああ、これはうまいわと思って。考えてるなと思って。確かに捨て頃出るような選手でステッカー200枚売れないやつはダメだと思うから それはダメでしょ。考えてるよね。いや、本当に本当によく考えてるよ。バランスも取ってるし。ああ、でも辛いなと思ったよ。要は便所さんの考えじゃないんだけど、便所さんは本当はこうやりたいんだけど、こうできないみたいな部分もあるわけよ。で、頭のいいリスナーはそれに気づいてるんだけど、いや、バカなリスナーがね、便所わがままだとかね、めちゃくちゃな叩き方して、ちょっとかわいそうだなと思ったよ。
あれをやるのって結構大変だからね、300席埋めたんだよ。しかも当日もね、立ち見出たぐらいだから。だから東郷さんがびっくりしてたらしいよ。自分でやってる興行よりもチケット売れるのが早いっつって、なんだこれって。プロのイベンターがうなったぐらいだからね。ああ、うまいね。そういうのは演出でも悪くなかったよ、そんなに。結構その辺大丈夫かなと思ったけど、全然良かったよ、現場。弁当さんすげえ考えてるよ。だけど、俺もその、1のことについてはもう今だから語れるけど、2のことは、新しいやつは全部書類に書いてあるんだけど、言えないのね。だから2のことは、当日楽しみにしてほしいんだけど、すごいことが起こるから。で、ワンの裏話だと何かな？ワン何があったかな？まあ、いろいろあったよ。大変だったよ。ちょっと覚えてないけど。オーガナイザー合ってるよね。あれはすごかったよ。あ、俺ね、ウェンダーさんには選手やるなっていう意見もおかしいけど、やってほしくないの。石井館長みたいなポジションになってほしいのよ。K1 でいうところの。客席に座って適切な解説できる人少なくて、のりゆきさんと TJ さんって、その喋りのプロなのは認める。本当にすごいの、回しとか。ただ格闘技のこと素人だから、当たってないパンチ、当たったとか言ったり、そう、明らかに右のブローなのに左ジャブ当たったとかさ、もうめちゃくちゃなの、解説が。だからあそこは、その、もう、でも笑い取ったりとかすごいの、やっぱり TJ さんと石川のりゆきさん。で、あのポジションをいらないって言ってるわけじゃなくて、あそこに便所太郎さんとかドレさんとか、誰でもいいけど、格闘技を分かってる配信者を置かないと、あれね、やりながら思ったもん。おー、前蹴りがヒットとか言われてんだけど、ローキックなの、どう見ても。で、前蹴り一発も当たってないのに、前蹴りが効いてますねって言われてて、めちゃくちゃだよと思って。そう、めちゃくちゃだった、あれは。あれだから便所さんがやるべきなんだよ。今のローキック効いてますよとかさ。そう。さすがにあの解説はめちゃくちゃだったから。それはしょうがないんだけどね。ポジションの問題だから。そういう役割ではないじゃん、TJ さんとのりゆきさん。笑いを取ったりとか、配信のこう展開を作るわけじゃん。専門家いた方がいいと思う。で、俺は、それ、ドレさんどうなんすかって、その、喧嘩する前言ってたんだよね。そう、ドレさんか便所さんがやるべきですよって言って。誰でもいいんだけどね。その、ある程度知名度があって配信者で格闘技精通してたら。表に出ない方がいいと思ったかもね、じゃないよ。試合に出るんだよ。結局配信者なの。結局目立ちたいから。そこがね、配信者の悪い癖が出るんだよ。結局俺が一番だってみんなやりたくなるから、出ないっつってたのに結局出るでしょ、あれ。あれ出る気満々でしょ。結局出たがりなんだよ。そこはね、もう、要はね、裏方っつうか解説とかに回ればいいのに、もったいないんだよ。もう出たがりだから。目立ちたがり屋だから。要は俺がじゃないと配信者できないんだよ。そんなもんなんだよ。プロモーターだって言いながら結局前に来るんだから。そんなもんすよ。もう面白いよな。まあ、ステゴロ2叩かれてるけど、ぶっちゃけた話で俺、チケット完売すると思います。ぶっちゃけた話。いろいろ言われてんのよ。メンツがとかなんだとか。でもね、結局分かってないやつが言ってるだけだから。文句あんなら来んなって話だから。で、結局前回も埋まったでしょ、あんだけ叩かれてて。メンツが弱えだの。
ワンの時は豪華だったの。ワンの時ブーブー言ってた奴らが同じこと言ってるだけじゃねえかって話だから。文句言う奴は買わねえんだよ、チケット。ああ、便所さんに今日連絡来たけど、チケットバンバン売れてるってよ。早めに便所さんに予約してね、みんな。売り切れますよ。いや、完売すると思うよ。便所さんから、年末の販売で予約のことで通知が来たけど。いや、カードいいカードだと思うよ。まあ、無名が多いのは事実だけど、もともと別にね、ドレさんとか、みやびさんだって無名だったからね。あ、それはほら、中堅どころとか、俺とかヒカルくんとか、テルとかの役割でしょ。ある程度、その。要は、俺なんか殴られ役みたいなもんなんだからさ。和道を出せじゃないんだよ。和道が殴られてるところはどれだけ価値があるか。俺が殴られてへばってるところを見たいリスナーが何人いるか。俺は美味しいよな。俺は捨て頃、選手として噛み合ってると思うよ。負けても美味しいの俺ぐらいだと思う。勝っても負けても美味しいんだよ。出るだけで美味しいんだよ。ありがとう。金ショールさん、花火ありがとう。ありがとうございます。美味しいよね。でも今回、マジで言うけど、KO 勝ちしか考えてません。これネタじゃなくて、バッチバチの試合見せるから。2回目だしね、結構面白くなると思うよ。俺の試合は結構注目していいカードだと思うよ。直樹兄さん、もう今だから言えるんだけど、ワドをニコ生枠から出すと。いや、ニコ生枠から集まんないから、ニコ生ちょっと沸かせたいんだって。ワド申し訳ないけど、ふわっちの枠じゃなくて、ニコ生のネームバリューで使わせてもらうよって。で、ニコ生の対戦相手ぶつけるからって。で、誰っすかっつったら、直樹兄さん。で、なんで僕なんですかって聞いたの。僕だ誰でもいいけどって。一番弱いやつ出せって言われたと。直樹兄さんに。一番弱えやつ出せって言われたら、俺は自信を持って和道の名前を出したと。安心してくれと。あ、そうっつって。そう。で、要は、プロモーター直々に、直樹兄さんのオファーに応えた感じだよね。一番弱いやつ誰だと。和道だと。やってやろうじゃねえかと。な、直樹兄さんからは、こう、弱いやつ指名で僕選ばれたんで。でも結構会場では人気あるんだよ、俺のカード。まあ今回はね、2分2ラウンドだから、スタミナ切れもないだろうし、前回3分やってるわけだしね、3分9ラ、3分3ラウンドやってるわけだから。だって、実質9分間だった試合が4分だよ。半分以下になるわけよ。スタミナ切れなんかないでしょ。だし、ラウンド数少ないから KO を狙わないといけないから。判定なんかないよ。配信者は受け付けるんだけど、俺は実はそれ断ったの。俺がそんなことできるわけないじゃん。俺がチケット管理して届きませんとかクレーム全部便所さんに言ったらイベント潰しになっちゃうでしょ。だから俺がその選手出場する時のこっち側の条件で、チケット管理とかそういう細かいことは絶対クレーム来るし、捨て頃の看板怪我しちゃうから、俺はやりませんっていうのが条件の、俺が唯一出した。 で、便所さんも、和道はだらしないからやめとこう。 和道のリスナーに関しては特例として便所さんにやってもらうっていう。 それは正解でしょ。ナイスな判断でしょ。俺がチケット管理してさ、予約が漏れてましたとかさ、私予約入れましたよねとか、絶対揉めるもん。でしょ？目に見えてるわけじゃん。だから、それはトラブルのないように、もう俺のチケット販売は全部便所さんにお願いした。お願いしますと。無理ですと。そういう細いこと、トラブルが起こることは絶対やりませんと。KO やるよ。その代わり、チケットのノルマとかも俺外してもらったから。チケットノルマはない。直樹兄さん、ジム通ってるね。通ってる、通ってる。
でもね、ボクシングルールは結構俺に有利だと思うんだよね。ドレさんとかに、他のリスナーさんにも言われたんだけど、達彦にも言われてんだけど、パンチ重たいらしいよ。俺は自覚全然ないんだけど。筋トレとかさ、で、パンチ力って上がるわけじゃないんだって。パンチ力って、もちろん筋力とか上がってったら、どんどん重たくなっていったり、パンチの質は上がっていくんだけど、ほぼ生まれ持ってる才能なんだって。いいパンチを打てるかどうかって。で、褒められる。ワド意外とパンチ重いっていう。そう、すごいハードパンチャーとかプロいけるってわけじゃないんだけど、みんなが思ってるより全然重たいよって。なんかね、パンチは褒められるんですよ。まあ、格闘家の家系だからだろうね、多分。俺は全然自覚ないんだけど。そう。親父が、世界大会とか出る空手家だったり、ムエタイの選手なのね。俺の親父は。キックボクサーなの、簡単に言うと。で、おじさんは相撲取りなんですよ。で、母親は、中学の頃全国大会とか、多分優勝してるんだよ。忘れちゃったんだけど。中学で優勝してんのかな？とかの、ピッチャーやってるぐらい肩が強いのよ。もう野球少女なの。妹とか弟身体能力高いんだよ。俺だけオタクで運動系じゃなかったんだけど、もともとよく考えたら家系的に運動系なんだよね。俺は子供の頃から喘息でさ、運動ダメな子供だったから入退院繰り返すような。そう、意外と体育会系の家系なの。だから妹とかも、県大会のソフトボール投げとかで、全くその陸上部とかじゃないのに、県3位とかになっちゃうのよ。県3位とかになっちゃう。体重が乗ったパンチは重いよな。まあ、家系だろうね。それは。家系でしょ。初めの一歩引退しちゃったね。幕の内一歩。ちょっと感動したな。今週号のマガジンの初めの一歩ちょっと感動した。鴨川会長と掛け合いするんだよ。印象に残ってる選手はとか、ボクシングをやって、あ、ごめん。 コミック派？ごめん。 引退です。読んでなかったらいいんだけど、読んでる？もういっそ。えっつって。読んでない人？読んでる人？引退しましたよ、一歩は。新型電プシロールの前に、もう距離感が測れなくて、これから出すぞっていうところでもうやられちゃった。たまに読んでたならにわかだからいいじゃん。フットワーク軽い相手だったら楽なの、逆に。今回俺がごっちごっちのインファイトやるから、逃げる相手だと追っかければいいだけだから、そんな怖くないんですよ。だけど、直樹兄さんがインファイトやる場合だと、もう、よう挑んで、もうどっちかぶっ倒されるまでやろうぜっていうスタイルだから、俺がもうアウトボクシング捨ててるのね、今回。半年間もインファイトしか教わらないから。だから怖いよ。インファイトになったらもうすぐ決着つくから。要はもう、殴り合いですよ。ただ単の喧嘩に変わるんだ。だからフットワーク軽くて足使う選手だったら俺としてはやりやすいの。ホーリーランドね、ベルセルクと二大看板だったからね。
足使うのかな？どうなんだろう？なあ、お気に入りさん。ちょっとツイッターでもいいから練習動画上げてほしいよね。でもね、結構言われるよ。冷静に見てなんだけど、全く運動したことない和道と、ずっとサッカーやり続けた若いテルが戦って、KO されなかったっていうのを3分3ラウンドにもつれたっていうのは、結構頑張ったなっていう。そう。倒されると思ってた人多いらしいよ。ああ、何？チケット買ったの？ああ、キンチョールさん？いやいや、顔とか全然気にしないよ、俺は。気にしない、気にしない。会場でね、声かけてよ。わどーって声援してくれるのが一番いい。あんまりそういうメンツとか全然気にしないから、俺は。っていうかね、うちのリスナーさんね、もうほとんど、古い人が多いから、俺も見るっていう人は、他もバンバン見る人だから。そうそうそう。だから会場で意外と声援多いのよ。リアトツ一番多かったのは多分俺だよ。会場で意外かもしんないけど。写真撮ってで列並んでたもん。だから無駄に知名度があるし、キャリアが長いからさ。別に俺から買ってくれなくていいのよ。会場で結局1000円多い方がいいわけだから。自分でびっくりしたもん。意外だなと思って。そうそうそう。あ、そうなの。だから結構面白いよ。全然俺からメンツとか全然気にしないから、もう会場で声かけて。ニコ生勢はね、やっぱり、ニコ生で当てるのがブランドになってるからね、難しいからね、あの時代、ニコ生の配信者多かったし、ニコ生で結構、ポジション築くっていうのは大変なの分かってるんだよ、配信者は。目が肥えてるから、あそこのリスナーは。ニコ生でそこそこ行ったとか、ね、こう、大手になったっていう人は評価されやすいよね。はい、うどんさんいらっしゃい。よろしくお願いします。2017年ゴミだった。 それはお前の生き方の問題だろ。 2017年の問題ではないでしょ。 ゴミだった。あ、そう、かわいそうに。ニコ生時代、一番多かったコミュニティが5600人ぐらいかな。5700行ったかな。多分行ってなくて5600。で、5000人コミは7回作ってる。3年間で。3年間っていうか、後半の半年間で7回作ってるから、1ヶ月に1回5000人コミで爆破される。5000人コミ作って爆破されるっていう。でもまあ、半年間で、ね、5000人コミ。多分ね、コミ爆破が一回もなかったら万人コミ絶対行ってたと思うよ。そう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 。だから5000人コミ作るのが中堅ぐらいのレベルだから、まあ、安定の中堅ぐらいじゃん。すぐ5000人コミ作ってたから。
バガありがとね。アイテムありがとう。また来てね。フォローよろしく。ねえ、大変だよ。だいたいね、1000人行くまではすっごい時間かかるんだよね。で、2000人超えたあたりから結構もうポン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 コミ登録増えてくるから、1000行くまでが大変だね、とりあえずは。で、5000で一回止まるんだよ。5000の壁って呼んでるんだけど、中堅の壁っていうのがあって、でまあ万人コミ行ったら大手でしょ。ほんの一握り。だいたいね、5000人コミュ作れる人が、配信者500人に1人って言われてんの。そう。いや、500人って今、ふわっちのおすすめが200人しかいないでしょ。この中で1位になってたような確率だから。結構厳しいよね。まあ、一握りの人間しか。で、万人コミを作れる確率が2000人に1人かな。うん。大変なんだよね。まあ、そんだけいても食えなかったかな。ふわっちは本当ありがてえよ。だいたい1万人にフォロワーされるくらいさ、知名度があったりコンテンツ作れるやつが食えないって言う方がおかしいんだから。サイト設計に問題があったよな、ニコ生は。レベルはね、50いくつだったね。55とか超えてたと思うよ、レベルは。うん、レベルは50、60いってたかな。プレミアムアカウント率、60いってたかもしんない。55は超えてたと思う。60いってたかな。行くか行かないかぐらいだったと思うよ。うん、レベル。ありがとう。七種ゴンベさん、花火ありがとう。ありがとう。うん、頑張る頑張る。また来て。うん、ありがとう。ありがとうございます。ちょっとお手洗い行ってくるね。
勢いあったニコ生。いや、俺がね、デビューした時はもうニコ生オワコンって言われ始めてた時だったから、もうダメだったね。当時の勢いはなかった。結ヶさんが引退したとか、渋谷のキングもいなかったもんな。石川の竜樹さんがちょうどツイキャスに移動したぐらいの時期だね。まだツイキャスがそんなに知名度なかった頃だね。これから来るぞっていうと、今だよね、ツイキャスやばいもんね。こぞってみんながね、こうツイキャスに移動してた時期だよ。D プラスやる前とか、 D プラスはもう終わってたな、俺が配信始めた頃は。 D プラス終わってたね。さあ、もうバリカンをさ、ひげのトリマーのバリカンなくしちゃって、ひげと眉毛がどんどん伸びてくんだけど、このまま貴族みたいになるよ、これ。これどうにかしたいんだよな、ひげ。バリカンどこやったんだろう。いや、配信が一番面白かった頃でしょ、 D プラスなんて。貴族ひげにする？こう油でこうワックスでこうやってね。いや、なるよ、このままいったら。ひげ整えたいわ。こう刺さるんだよね、唇にひげが。これ毎回短くしてたね。ひげのバリカンがなくなったんだよね。どこ行ったんだろう、ヒゲバリカン。あ、そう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 。今時あんなヒゲのやついないよね。おい、ケイチェルいらっしゃい。
喋ってるとアスペと言われ、黙ってるとコミュ障と言われ、パニクってるとパニック障害って言われるからね。メンヘラって怖いよね。喋 ればアスペ、黙ればコミュ障、行動をしだすとパニック障害って言われた。ステッカーの大きさですか？ここにあるのが、まあ、名刺サイズなのが1000円のステッカーです。これね、これ1枚1000円、名刺サイズです。で、500円の方はこれくらいのサイズですね。ビックリマンシールより小ぶりな感じだね。これ500円。で、送料2000円。はい。ぜひぜひ。残り枚数わずかなので、ぜひ買ってください。よろしくお願いします。こっちの方はサインとかメッセージ入れるスペースがあるので、こっちであればサインとか書きます。これはね、残り何枚？177枚です、残り。これ再生産なしですので、こっち側は。小さいっす、これは。もし欲しい人は LINE か DM ください。できれば LINE がいいかな。 LINE の方がなんかこう分かりやすいから、まあ、DM でも構いません。郵送作業大変だったよ。でもありがたいことにね、昨日だけで2万円ぐらい売り上げたからね。ありがとうございます。これはね、グローブ代とかの経費にさせていただきます。どうしようかな。昨日の YouTube の編集やろうかな。シルバー作りね、今日はやってない。今日ね、あんまり乗らなかったから、やらなかった。ハートありがとう。シルボン何サムネ変えたの？ちょっとね、技術的に難しいのが出てきたからやってないですね。
でもね、昨日のね、昨日つか、おとといの生活保護の対談はすごい、好評でしたよ。あれは面白かった、つって。ああいう番組増やしたいけどね。見た？みんな。小川さんとの対談。はい、変えたよ。はい、変えた。うん、そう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 。あ、サムネ変えたってことね。技術的な問題出てきて、こっから先はもう一回相談しないと無理だなと思って、一回中断した感じかな。綺麗に撮れてるね。ふわっちいいよな。高画質配信対応してるからいいよね。市役所のレベルにもよってきますね。だから一応
これ面白いよな、やっぱな、ケースワーカーの人がさ、ギャンブル OK ですよって言っちゃうってさ、なんかさ、テレビ局とかだとさ、もう、要は、テレビ局側がこういう風に持ってきたいっていうようなさ、コメントしか拾わないし、カンペを書くわけじゃん。で、ネット放送のこれいいところだよね。いや、ギャンブルで法律で取り締まりませんよって、大臣がこういう通知出してますよっていうさ、その法的な部分の現場サイドのさ、意見を聞けるってすごいくない？その倫理的にいいかどうかっていう話じゃなくて、そのギャンブルを生活保護で縛ることは現行法ではできませんよっていう、これ結構いい放送だったと思うんだよね。いい対談だったでしょう。みんなも参考になったんじゃないの？生活保護を受けてる人とか。目から鱗だよな。国側はあんまりアナウンスしてくれないような話をバンバンしちゃってるっていうね。ねえ、面白かったよね。あれ、ゆうこさんサムネ変えたの？変えたっつうか、ゆうこさんサムネつけてなかったんだっけ？何そのサムネ。あれ良かったよね。すごい問い合わせ来てね。あれめちゃめちゃ良かったっすよって。あれ公式番組なんですかって言われたもん。いや、公式番組じゃないでしょみたいな。公式番組ではない。まあ、いい放送だったよな。ああいう放送増やしたよな。なんかでもやっぱり生活保護誤解多いなっていうのは改めて思ったね。その手帳を持ってないと受けられないとか。ケースワーカーの人がね、小川さんがバッチリ言ってくれたのよかったね。その暴力団以外でお金に困ってる人だったら全員受けられますよっていう。もうそれ以外ないんだよね。シンプルに言ったら、日本国籍を持ってて暴力団に登録されてなかったら受けられるっていうね。そうそう、前からね、サムネつけないのかなって気にはなってたんだけど、よいこさん。れはなかなかいい放送だったよな。俺がいくら言ってもね、説得力がないらしくてね、車を持っていいかいけないかっていう見解以外は全部小川さんと同じ論法、同じ主張をしてたんだけど、生活保護については。けど、まあ裏付けができたっていうのはいい放送だったかなっていう。ねえ、生活保護の特番組めるぐらいでしょ。面白かったよね。酒飲みながらやろうかな。酒飲んでもいいっすか？
足出てるから。風邪ひくでしょ。ひかないよ。そっそ、ジャック・ダニエル、ジャック・ダニエルをいただきます。灰皿も片っそ。おお、半分以上減ってる。ちょい飲みすぎ。KP、 KP、 やっぱジャック・ダニエルうまいな。安定感がやばい、安定感がやばい。ジャック・ダニエルはうまい。 KP、 なんだろうね、ジャック・ダニエルは何になるのこれ。ウイスキー、バーボン、何になるんだこれは。ジャック・ダニエルって何になるの。ウイスキー、ウイスキーって書いてあるんだけど、アメリカでしょこれ。原産国はアメリカ。アメリカの場合はウイスキーになるの、何なんだろう。テネシーウイスキーなんだ。最近また飲み始めちゃってっかな。酒やめたのにな。参ったね。参ったね。お酒を、お酒の味をまた思い出してしまったよ。
どうしたもんじゃろうか。クモン流ってなんで最近ふわっちやんないの？ A 版？なんでクモン流ってふわっちやんなくなったんだろクモンリュー見ないよね。なんかね、LINE ライブとかやってるみたいなんだけど、なんで、ねえ、せっかく決まったのに、捨て頃剛出演。もったいないよね。つまみは、まあまあまあ、つまみいらないかな、俺は。面白かったでしょ、スマナサーラ長老の。仏教用語一切使わないでしょ。専門用語一切使わないで、現代語で説法をするから。あれが本当の正しい説法なんだよ。本来お坊さんっていうのは、ブッダが言ってるんだけど、理解できない言葉を使うなと、相手が。だから知能レベルとか、その言語とか合わせてあげなさいと。で、相手が理解できるのが仏教の真髄だって言ってんの。そう、シンプルだけど、すごく奥は深いでしょ。お金儲けのこととかもすごく言ってたでしょ。仏教徒自体はお金儲けをしてはいけないんだけどさ、王様とか貴族とか商人とかに対して説法を行うことは別に禁止されてないから、実際してるんだよ。奥が深いよね。あれが本当の、本当は日本のお坊さんもやらないといけないことなんだよ。お寺に行って、こう、
どうしたらいいですかって言われたら、ああいうことをやんないといけないんだけどね。で、その包むんだよ、自分のお金を、投げ銭をするの。それで生計を立てるのが普通。なら、お経のランクがあってさ、お葬式の時にランクで、なんつうの、こう、唱える文言が変わるっつうのは、もう仏教でもなんでもねえよな。今日ドレさん放送しないんだよ。引きこもってんのかな。しょげちゃったのかな。 みんながあんまり叩くからしょげちゃったんだ。 ダメだよ、いじめたら。おもちゃ壊したらダメだよ。喪に服してるのかな。 どうなんだろう。俺はしょげてるんだ。なんか昨日の配信じゃない、一昨日の配信ぶっ壊れてるって聞いたけど、ドレさんがぶっ壊れたっつって。 追い出されはしないでしょ。家賃は払ってて、更新料が払えないっつってたから、夜逃げでもしてんのかな。どうなんだろうね。最近電話かかってこないね。身内の死すら金に変える伝説の配信者になった。あれはまあすごいよな。 すごいと思うけどな。香典代をよこせっていう、本当に言ったの？香典代花火よこせって言ったのは言ったの？俺それ言ってなかったとしたら、なんか印象操作だったら問題あると思うんだけど、本人がもし仮に言ったと仮定するんだったら、言ったの？香典代よこせっていうのは、まあ、もし言ったとするんならまあ間違ってるとは思うけど。 絶対おかしいよ。匂わせただけなんじゃないの？お父さんが亡くなったんだよねっていうこと。香典代よこせはもう尖りすぎでしょ。
どうなんだろう。ほら、配信ってポンプがあったりするとさ、全然話の内容変わったりするからさ。あ、もうそれで広まっちゃってるからね。うん、印象操作されたらもうアウトだからね、この世界は。うん、いやでも俺は本人が言った方を信じるよ。本人が言った方を信じるよ。俺はね。でも面白いとは思うけどな。別に悪いとは思わないけど、光電代をよこせって言って悪いとは思わないけど、人としてどうなのっていう 人としてどうなんだっていうね すげえよな。財布なくしましたの究極バージョンだよね。親父亡くなったから花火くれっつ。ああ、花火上がったんだ。いやー、なんかブロックした方がいいんじゃないかなと思うけどね。なんか放送が楽しくなさそう、最近のドレさん。ブロックした方がいいよ、絶対。なんであんなの戦ってても何にもなんないもん。なる？なんか。ならないでしょ？そうそうそう、アンチ体制がないっていうのを自分で気づいた方が全然いいのにっていう、そこだよね。気づけるかどうかだよね。怒るから怖い。うん。
皆さん、こんにちは。こんにちは。2017年12月の28日15時11分です。ちょっとマイクチェックをするので、音が聞こえているかどうか確認したいので、音が聞こえていたら OK っていう風に書いてください。よろしくお願いします。音聞こえてたら OK ください。音聞こえてますか？音聞こえてますか、皆さん。タイムラグがあるんで。音聞こえてますか？ OK、ありがとう、フェニオさん。小川さん、今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。生放送、普段動画ですもんね。はい、動画ですんで、まあ、生放送は正直、まあ、初めてなんですけど、はい。音量はどう？音量もう少しでかくした方がいいとかあります？聞こえますか、皆さん。両爪上げるよ。うん。っていうか、普通に今後のタイムシフトは全部YouTube にのみ公開しますんで、今年まであと2日ですね。こっから先は全部タイムシフトは YouTube に上げます。はい、全部消します。1500個の動画。これはね、結構話題がこう出そうなんで、編集作業しますね。12月、そうなんだよね。対談がなんか公式番組っぽくてすげえ面白かったって大好評だったんだよね。うん、すげえ好評だったよ。これいい企画だったよね。あー、どうもどうも、ピエロさん、ありがとね。ありがとう。ね、ピエロさんも、来年もよろしくお願いします。今年は1年お世話になりました。ありがとうございます。良いお年を。遠距さん、風船ありがとう。ケイさんはどつ？
はいはい、よろしく。
はいはい。いや、モト PC、これ前から持ってるやつね。前から持ってるやつだよ。そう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 、MacBook Air ね。遊戯場だっていう法律だからっていうことですよね。まあ一応ね、そういう感じだよね。
ですね、ちょっと小川さんと1時間バーッと喋ったので1回5分間休憩を取ろうと思います。ですね、皆さん、行政書士小川で YouTube で検索すると小川さんの YouTube が出てきますので、はい、ぜひチャンネル登録をしてください。で、生活保護で困ったな、わからないなっていうことがあったら、小川さんの動画のコメント欄にコメントをしたら小川さんが丁寧にコメントを返してくれますので、ぜひフォローしてください。僕のふわっちのフォローと YouTube のチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。では5分間、休憩を取りますので、皆さんそのまま待機しててください。あと延長代いただきたいのでアイテムをし、ありがとうございます。花火後で質問の方を読み上げますので5分間休憩します。ここカットするか。僕のふわっちのフォローと YouTube のチャンネル登録もぜひよろしくお願いしますので5分間休憩します。コメント欄で音がない音がないってバカ野郎、オフレコトークをしてるんだよこっちは。はい、皆さんどうもよろしくお願いします。生活保護の行政書士の、YouTuber である小川さんです。こんばんは。先ほどですね、
こんにちは、今来ましたと、今、放送を見ました。先ほども質問があったようですが、この方の父親が介護になった場合、はい、生活保護は申請できますか、持ち家がありますと。質問ですね、はいはい、お願いします。あのまず持ち家がある方の場合なんですけど、生活を受けることができます。まあ、ただ持ち家の資産価値の上限がありますので、まあ、その上限内であれば問題ないです。ただ一点ですね、もし住宅ローンがあって、あれ良かったでしょいい企画だったでしょ。ただもちろん農水住宅だったらもうこれローン結構好評だったよ。ノイズ、ノイズ、イコライザー、背景ノイズを軽減と。もう抜けたんだって言い張ってもですね、登録ありを作って、その場合はさ、上司の判断なんですか。いや、いや、基本的にはダメだと思って、もう解消してないんで、だから、静岡市でその、はい、裁判になっちゃう。背景ノイズ、市役所の人にこんなこと言われたんだけど本当なのかなとね、あるいは単純にこれからあの生活困ってるんで、じゃあそう、あの生活保護どうしようかと、ね、受けられるのかな、どうかなというです、ね、方ですね、ぜひですね、あのコメントの方ですね、お願いします。あのグローブとか見ていただいて理解していただいてもいいんですけど、やっぱり一番ね、あのコメントで聞いてもらうのが一番早いの早いです。生活保護のちょっとエグい裏話とか、なんかこう現場に行ってどんなみたいな面白い難しい話じゃないですけど、こんなことはよろしくお願いします。あとアイテムで頂戴応援していただけると嬉しいので、アイテムをぜひよろしくお願いします。そうだな、なんかその政治についてとか、あの例えばその電気厳しくもないっていうから、ちょっとなぁ、ちょっと欲しいなぁと思ったら付き合わせてたって話で、で、ロゴ取ってるよって付け忘れて、しかもすぐ出す。聞き取りづらいかな。一体いいんだか悪いんだか、さっぱり分かんないよって。どういうことですか、認定して差し支えない。だから別にお金出してもいいんじゃないのって感じでしょ、言い方じゃなくて。うん、アマムさんありがとう。小川さんはもともと YouTube で、小川さんはもともと YouTube の俺のニコニコ生放送のあの生活保護の動画に珍しく用語コメントを書いてくれた。パフェありがとう。用語コメントっていうか、この人の言ってること正しいですよって、僕生活保護でケースワーカー11年やってたけど、この人嘘ついてませんよって珍しいコメントが来たから、俺がそのコメントをおすすめコメントにあげたんですよ。要は YouTube のコメントっていくつか書かれるじゃん。その中で俺が一番いいなと思ったのは一番上に貼ることができるのね。で、そしたらその日に Twitter が来て、コメントを上部に表示してくれてありがとうございますと。で、あなたに興味が湧いて、和道に興味が湧いて、あの実はふわっちの方もダウンロードして見てますと。で、僕生活保護のそういう政治団体を立ち上げたりとか、その生活保護を困ってる人に YouTuber で活動してるんですよってなって、で一回放送でコラボしましょうって、 YouTube の方で本当はコラボする予定だったんだけど、なんか小川さんが生放送でやってみたいって言うから、あの台本なしで特貫工事でやったんですよ、この前はあれ雨降ってる？うん、結構大変だったよ生放送でやるのは。うん、努力をしてる。だから別にね、仕事つかないからよく勘違いするのは、仕事ついたら、うん、ハートプレゼントありがとう、アイテムありがとう、結構いい対談だったよね、自分で言うのもあれだけど。
長年の活動が報われたよね。ねえ、よかったよね。面白かったでしょ、ああいう対談。ただね、ちょっとコストがかかるしね、難しいよね、生放送でやるのは。ああいうね、対談の放送は増やしていきたいなと思ってます。いい放送だったでしょ？その、ちゃんと役立つ。ああいう放送やっても花火上がんねえんだよ。参っちゃうよね。そう、400人も見てくれたのにさ。いい放送に花火とかアイテム投げる癖つけないと、どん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 劣化したコンテンツばっかりになっちゃうよ。お気に入りの放送はみんなで守ろうね。あれはね、貸しスタジオっていうか、貸し会議室だね。要は放送の許可取って会議室なんだけど、その都内あるのよ。セミナーを開く場所とか。ちょっと高かったの。突貫工事で配信できる場所なかなか少ないじゃん、東京だと。だから待ち合わせして近くの貸し会議室に電話何件かかけて、でそれであそこが空いてて放送の許可取れたからあそこで放送した。まあ飲食店というか喫茶店みたいな。皆さん、こんにちは。こんにちは。2017年12月の28日15時11分です。ちょっとマイクチェックをするので、音が聞こえているかどうか確認したいので、音が聞こえていたら OK っていうふうに書いてください。よろしくお願いします。音聞こえてたら OK ください。音聞こえてますか？音聞こえてますか、皆さん。タイムラグがあるんで。音聞こえてますか？ OK、ありがとう、フェニオさん。おばあさん、今日よろしくお願いしどうます。もありがとう。そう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 。普段動画ですもんね。動画ですんで、まあ、生放送は正直、まあ、初めて。音量はどう？音量もう少しでかくした方がいいとかあります？聞こえますか、皆さん。聞こえますか？聞こえる？普通に。今、これくらいの話で、音量小さいとか大きいとか教えてください。どうでしょう？ちょうどいい？エニオさん、どう？音量は。あー、そっかそっか。商社層がね、セレブな人じゃなくて生活保護を受けてる人が多かったのか。なるほど。皆さん、どうですか？なるほどなるほど。で聞こえてもまあ、る？その専門家のすごい裏付けが小もさらいえとるっこていろうのがはある。面白いよね。じゃあ、このままチェックしてもらって、ただ、あれもね、あいつだって外国人がやるのは本来よくないんですだけど、ただ、あれも裁判を見るとね、最高裁、まあ、最高裁決まったんで、これ、もうダメなんですけど、高裁は外国人、橘さんのお知り合いなんですよ。最近、なんか、危なって電話できないなんか。最近あんまり連絡取ってないらしいですけど、もともと橘さんとお知り合いだったらしいです。NHK の NHK のね、船橋、今市議会、停止みたいな、そうだそうそうそう、で別に海、でも海外旅行かなとか、まあ、まあ、中にはね、本当に本当に貯金して貯めて、まあ、海外行ける方いますよ。例えば、障害者加算とかについてね、やっぱりちょっと分かってますよね。で、保護費が例えば、仮に9万ぐらいになると、そうするとね、本当にお金使わないで家に引きこもっちゃってる人だと、お金使わないですよ。普段、宿泊もないと。そういう人海外行かなきゃいけない。
子小川で YouTube で検索すると小川さんの YouTube が出てきますので、はい、ぜひチャンネル登録をしてください。で、生活保護で困ったのはわからないなっていうことがあったら、小川さんの動画のコメント欄にコメントをしたら小川さんが丁寧にコメントを返してくれますので、ぜひフォローしてください。僕のふわっちのフォローと、うん、あ、いえいえ、こちらこそありがとう。ていうかね、もともとああいう放送を増やすっていうか、ああいう番組をやりたくてこの世界入ったのに、なんかこんなことになっちゃったんですよ。だからやりたいことがね、たまにできるから嬉しいですよ。もともとはこういうね、専門家を呼んで対談をしまくるっていう、どれさんにも何回も持ちかけたんだけど、こういう対談番組やろうって。だけど、いやらしいね。あと延長代いただきたいので、相手もなんかまったりしてていいでしょ。おい、風船ありがとう。こういう放送増えたらいいのにね、うん、コメント欄で音がない音がないってバカ野郎オフレコ投稿してるんだよこっちは。はい、皆さんどうもよろしくお願いします。生活保護の行政書士も、YouTuber である小川さんです、皆さんバチバチお願いします。このセリフカットしよう。歯科衛生士の歯の相談方法、なんだろうそれは。歯科衛生の何資格持ってんの天本さんが。歯科衛生士の資格持ってんだ。それね、専門的な配信は俺はありだと思うよ。あの、お金に余裕のある方、アイテムくれると嬉しいです、うん。ありがとうございました。ありがとうございました。いい放送だね、それは。動画だとコメントで対応できるから、 YouTube でそういうのやるといいと思う。コメントがあったんですけれども、こんにちは、
今来ましたと、今放送を見ました。先ほども質問があったようですが、この方の父親が介護になった場合、生活保護は申請できますか？持ち家があります。そうですね。お願いします。まず持ち家がある方の場合なんですが、生活を受けることができます。ただ、持ち家の資産価値の上限がありますので、その上限内であれば問題ないです。ただ、言ってですね、生放送より動画向きかもね。ああ、宣伝して宣伝して、アマモちゃんふわっちでやってんの？残り9分だね。個人的な情報があるから放送を残せなくて。ほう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 。あ、ありがとう。パフェありがとう。ありがとう、解放。助かります。応援してくれる人はね、ぜひ。アイテムよろしくお願いします。ありがとうございます。年末だからお金かかるでしょ。お酒飲みながら酔っ払いですよ、酔っ払い。誰かね、バーガー1個かね、風船20個ぐらいくれると嬉しいです。
ちょうど1500円になるんで、バーガーいただけませんか？バーガーが風船20個か30個ぐらいいただけると、ちょうど1500円になるんで。パフェありがとう。パフェありがとう。OK です。ありがとうございます。ありがとう、バーガー。地元の飲み会、あさって初詣行く。配信すんの？初詣配信すんのかな。ハートありがとう。アイテムありがとう。ありがとうございます。次役も行こうね。ありがとうございます。お酒おかわりしようかな。お酒取ってくるわ。次役やるよ。編集作業すごい大変だよ。のんちゃん綺麗になった、ありがとう。編集はね、結構疲れるっていうか根気がいるんですよ。コーディングっていう作業なんだけど、これ3時間かかるから。ね、2時間半かかるって。大変だよ。1個の動画作るのにこんなに時間かかるんだもん。ハイスペックのパソコンあったらね、すぐできるんだろうけど。コーディングっていうのは、みんなさ、YouTuber って動画撮ってそのままアップロードしてると思うんだけど、こう文字を入れたりテロップ入れたりとか編集カットとかするでしょ。
それがバラバラに保存されてんの。それを1個のデータにする時の作業をコーディングっていうんですよ。そう、だからコーディングにね、パソコンのスペックが低いからコーディングに時間かかる。大変なんですよ。そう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 。だから解像度のバランスとかも考えないといけないし。じゃあ皆さんお疲れ様でした。次枠いきます。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんねん、もう。